ちは、クリスティアーナです。私の YouTube チャンネルへようこそイエーイで、今日は私のおうち時間を皆様に見せようと思って、友達のケイトとコラボしてこのビデオを作りました。私のおうち時間は大抵、月曜日から金曜日まで、9時から6時の間にお仕事をしているので、その中での理想のおうち時間をお見せした動画です。So, please enjoy! ビデオを見ていただいた皆様、本当にありがとうございます。この時期はいろいろ大変で慣れていないことばっかりかもしれないけど、一緒に頑張っていきましょう。1ヶ月達成したので、もう1ヶ月頑張りましょう。で、毎日が充実している日々じゃなくても全然大丈夫。今は自分の健康と安全が一番。それだけに集中しても全然大丈夫。けど、それで落ち込むのはダメで、ちょっと生きがいできることを見つけられたら一番いいと思います。では、今日はおやすみなさい。I hope you enjoyed the video. すごいろうそくが元気で輝いています。またねー。